えばこんな場合、夏休みの間にお見え行きましたと、の間にってなんて言うんだっけ、辞書で調べるか。なんでこんないっぱい出てくんの、これ全部の間に。でどれをどの場合に使うんだろう。困った時には翻訳機。ダメだ、どれもの間にって翻訳されちゃう。やっぱ英語無理、むずい。この時にはこれよ。ん？これ？ダーリン。どうも、韓国に住む普通の韓国人、ガチャンです。英語戦士者を自称する方々の中にはこの単語、本当に初めましての人もいるかもしれませんね。っていうわけ、ダーリンじゃないですよ。数々のエース級の前置詞の中では確かに2軍くらいの頻度でしか使われませんが、ちゃんと知っておくのと置かないのとでは違いなんですね。学生さんたちならばの間にという無数の候補のうちから一つ選ばされるという試験問題として必ず遭遇することになりますし、学生さんじゃなくても数あるの間にの中で一体どれを使うのが正確に自分の意図が伝えられるかっていうのは、英語を使いこなしていく上で絶対しておいた方が役に立つ情報ですからね。きっと真面目で勉強熱心な方ならば身に覚えがあることでしょう。これをどう教わったか、おそらくデュオリンを独立した単体で教わるよりは、同じく間にという意味を持つ他の単語とセットで教わったかと思います。代表的なのは for とか while とか、同じく間にだけど for とデュオリンの違いとはみたいにね。それは仕方のないことなのでしょうが、何よりの問題はこれらの違いをちゃんと理解させてもらった人よりも小手先の解き方で教わった人の方が大多数だろうという事実。諸君、4と デュオリンの違いについて、4は後ろに数字が出てきます、デュオリンはイベント名が出てきます。こんだけ教えておいてすげえ知識を伝授したかのように、もはやこれでお役御免でもあるかのごとく、ホクホク顔で済ませてしまうから、英語戦士者は英語戦士者のまま置いてけぼりになるわけですよね。いや、それテストの解き方としては良いヒントなのでしょうけど、そこで済ませるのはちょっといい加減でしょうよと。そもそもデュオリンの後ろに数字来ることありますから、それに関しては説明しないんですよね。もちろん教えて全員がそうだと言ってるわけじゃないですよ。素晴らしい教えてだっている。しかし私が言いたいのは、ボールの後ろは数字の機関が来ます、要因の後ろには名詞が来ます。で本当に終わってしまう人はかなり多いということを残念に感じてるだけです。こうした小手先の解き方でデュオリンを全部説明し終えたと済ませてしまわれるから、習う側の人たちはまた後々英語を使うときにニュアンスが分かりづらくて苦労するんじゃないですか。もちろん4の後ろには数字で表す期間が来ることが一般的ですし、デュオリンの後ろには名詞のイベント名が来ることが一般的です。でもそれがなぜなのか、いや、そもそもそうなり得て仕方なかった理由が何なのか、それさえ理解してしまえばそっちの方が一発でしょう。というわけで、私これについて方法をいろいろ悩んでみたのですが、ふと思ったんですよ。皆さん日本の方々はひらがなとカタカナだけじゃなく漢字まで使いこなす相当難易度の高い文明をお持ちじゃないですか。じゃあそんな皆さんには今回もおそらく史上初、漢字一文字を使って英語の応急手当てをしてみたいと思います。韓国人が日本人のために漢字を使って英語を教える、いやーこれぞグローバル化と呼ばずに何と呼ぶ。こんな新しい時代の波に乗ってこんな動画を見てる皆さんこそ歴史とした次世代の主役だということをお忘れなく。さて皆さん、 for も do もどちらも何々の間にという前置詞で使う、これは OK ですね。そして for の後ろには主に数字や期間が使われる、5時間の間、1週間の間、2年間の間みたいにね。反面デュオリンの後ろにはイベント名などの名詞が使われる、夏休みの間、食事の間、映画の時間の間みたいにね、と習いましたよね。皆さんこれを今後はこう考えてください。 For は漢字で con、 デュオリンは漢字で chu。 はい、こう置
き換えるだけで魔法が起こります。フォーすなわち間ってのはその間ずっと起こってた出来事って、2年間にってこと、つまり2年間全てにかけてってことですね。そしてデューインすなわち中ってのはその期間の中で起こった出来事、そう、その期間中に起こった出来事なんですよ。食事中にってこと、つまり食事中のどこかしらのタイミングでってこと。はい、雷が漢字で表現したことで違いのニュアンスが脳に直撃しませんでしたか。彼女は泣きました。どれくらいの間？30分。だから30分間ずっと泣いてたってことなんですよ。私は勉強したんですよ、英語。何の中で？休暇中。だからその期間ずっと勉強したってわけじゃなくて、タイミングはどこでもいいから、バカンスの中のどこかしらでしたってことなんですよ。だからこれは映画の間にずっとではなくて、いやもうずっとかもしれないし、それはどっちでもいいわけで、とにかく映画の時間の中のどこかしらでポップコーンを食べたってことなんですよ。はい、これで区別が明確になってきたでしょ。もう皆さんにも自力で解けるはずですよ。おい、それぞれどっちでしょうか。そりゃあ、数字だからフォーじゃんって解けは別にいいわけですよ。それでも同じ正解でも、私たちが20分間ずっと喋ってたというニュアンスだということがきちんと伝わったか伝わってないかの差は、ゆくゆく英語力としてでかく広がっていくじゃないですか。これも数字の期間じゃなくてサポーター大中ってイベント名だからで両面選べばいいわけですが、ん？アフンだとしばしばってことは、少なくともその期間ずっとって意味のみで使う単語は補体じゃないってことね、と。私はそのとこにその期間中のどこかしらのタイミングで会ってたんだから、まあどっちにせよデューインで間違いないね、と答えにより一層自信が持てるわけですよ。え？簡単でしょ。後ろに数字が来ますだとか、イベントが来ますとかいう技術だけで解くよりも、中か間かの違いでより一層立体的なニュアンスで意味がわかるようになったでしょう。だからこそデューインの後ろに本来ならば4につくべきであろう数字の期間があっても、意味的に当然あり得るわけですよ。その期間内に起こった何かしらの出来事ならいいんだからね、2時間の中のどこかしらでって意味になるわけですから。本でもってデューインがその期間中に起こったほんの一時的な出来事だけを指すかと言ったら、授業中ずっと起きてたってことだってありえますよね。私起きてました授業中。言い換えれば、授業中寝てた時間が全くなければ、そりゃ視線とずっとって意味になるでしょう。だからです、だからデューインでもその期間ずっとって意味でも使えるわけですよ。そうじゃないのに、今の見たくその期間の中でずっととなってしまうことだってあり得るんですから。これはもう単語の機能的な意味というよりは状況的にってことですよね。というような説明一切なしに、ボールの後ろは筋だの、デューインは一時的なイベント名だのですますから、なんで中央にもつつつことがあんの、なったのと違うや、やっぱ英語ってわかんねえって英語戦士は後を絶たないわけなんです。しかしこれでようやくどうですか、名詞だとか期間数字っていう機械的な解き方じゃなくて、あ、この期間の間を言ってるのね、あ、この期間の中でってことなのね、だと理解の幅が格段と違うでしょう。そう、ここでようやく極めつけに英語での説明を加えると、for は言うならば、how on に対する答えであって、doing は言うならば、when に対する答えなわけですよ。ね、最初からこう言われたらピンとこないかもしれませんが、中間の区別がしっかりしている今だからこそ、これすらピンとくるでしょう。まあこうして長年の宿敵フォーとデューリングとの決着がついたところで、いつもデューリングと比較されるもう一つの常連さんですね、ワイルのお話をちょっとしてみたいと思います。ワイルは前置詞ではないので何も今回お話ししなくてもいいのですが、同じ意味を持つ単語同士としてよ
クデュインと掛け合いに出される単語ではあるのでちょっと触れています。同じくの間にという意味を持つワイは接続詞なので、前置詞のデュインとはそもそも使い方が違うのですが、授業ではこれをデュインの後ろには名詞が来ます、ワイの後ろには文章が来ますと教わることでしょう。まあそれはそれで結構なのですが、もうちょっと単純明快に言うと、もうちょいいい加減でシンプルな言い方をしちゃうと、文章が後ろに続くってことは何ですか？アクションが後ろに続くってことなんですよ。そう、すなわち動詞。だって文章ってのは主語プラス動詞でしょ？ B 動詞であれ、状態であれ、動きであれ、その期間を動詞として説明したいのが Why なんだと。彼がお話ししているという動詞をしている期間中に、彼女はお手洗いに行ったという動詞をしたってこと。そう。ですから感覚としては、デューインが何々というイベントの際中だと説明したいのだとしたら、ワイルってのはどんなアクションがどんなアクションの期間中に起きたかってことなんですよ。アクション、すなわち B 動詞含む全ての動詞、すなわち文章。母親が料理してくれたんですね。どんなアクションが起こってた期間中に？私が寝てたっていう期間中に。はい。ざっとこういうことです。つまりは同時に起こった出来事である互いの文章同士をつなぐのが while という接続詞ってこと。これで dealing といつも同じ意味で頭を悩ませる for while との区別がぐんとわかりやすくなったことかと思います。それにしても、ここへ来て皆さん、大事なこと忘れてませんか？このシリーズがあくまで前置詞イメージ化だってこと。ってことはあるんですよ、イメージが。デュオインにもこのデュオインのイメージを単独のみならず for、 そしてなんと時間としての円ともセットで並べたイラストをお見せすることで、なんとなんと今さっき出てきたワイルにもまつわる面白い事実がまた一つ浮かび上がってくるわけです。そんな超大事な概念を丸ごとゲットできるチャンスですね。こっから先ビデオにて詳しく伝授したいと思います。そしてもう一つ、なぜかデューリングの後ろには一応名詞でもあるのに、同名詞や NG などの形は来ませんという規則があるのですが、その謎に関してちょっとと面白い語源話を一つ微妙で続けてみたいと思います。だって誰も突っ込まないけど、おかしくないですか？前置詞なのに ING がついてるって事態がね。バイだとかエンだとか、オリジナリティあふれるネーミング差し置いて ING つけちゃってるよこの子というミステリー。そして14世紀にも遡る英語のヒストリー、英語の存続をも脅かしたフランス語との関係、これらの謎が解けると同時に皆さんは思いもよらなかった英語の教養までも超おまけとして手に入れることはできるでしょう。そして YouTube のりの皆さんとは来週、なはらくんたくさんの方々が探しておられました前置詞の Wave。 微妙では少しだけ触れましたが、あれだけ使用頻度の広い大事な前置詞ですと、やっぱり一度は特集しておくべきだなと。楽勝一緒にでしょ、次回も見る必要ないねと思ってらっしゃる方であればあるほど、ぜひとも見ておく価値のある内容ですね。ご期待。まあ今回は Doing と For との違いを単なる解き方としてのコツじゃなくて、なんと漢字を使って概念を理解できるようになったことだけでもかなりの収穫につながったことと思います。さあ For がの間に、つまり丸々するのにその期間がかかったということなのだと。 Doing はその期間中の出来事、つまり〇〇がその期間の中のどこかで起きたことなのだと。漢字一文字中、デュオリンの持つニュアンスの理解へとバッチリつながったことでしょう。ある意味人生ってのも一つのデュオリンだとすると、その中にはまたいろんなデュオリンが無数に散らばってるってことですね。じゃあ果たしてあなたは今人生のうちでどんなデュオリン真っ最中なんでしょうか？人によっては何もかもうまくいってる最中かもしれないし、逆に人によっちゃ今が何をやってもうまくいかないところかもしれないですよ。もしもそんな時期ならば、まあ相当気がめいてるところでしょう。しかし今も言いました通り、人生に本当に何
とも色んな色があるものでですね、どんな人生にも波ってものがありまして、今良くないってことは比較的悪くない時期も確かにあったっていうのがその証拠。時期もまた時期訪れる、そういうもんですよ。大丈夫ではないかもしれない。大丈夫かどうかは人による。生きるのがヒルドが出るほどきつい場合もある。甘くなんかないのだから世の中。だからすごいんですよ、こんな厳しい世の中に生まれてしまって。今日まで立派に生き抜いてるだけでもあなた大したものですよ。一人前の大人であればあるほど、むしろ子供みたいによしよしとあやしてあげたいくらい。人生うまくいってようがいってまいが十分立派。それに味方と方法さえ一変させれば、うまくいかない最中ってのはいつかのうまくいってる最中でもあるの。逃げ場がないなら楽しむのい。それではまた、かっちゃんでした。